明治神宮野球場です。東京ヤクルトスワローズ対広島東洋館19回戦の模様をお送りしてまいります。スワローズの先発は右の斉藤、対するカープの先発は長澤、以上の両先発、まもなくプレイボールです。さあ注目の立ち上がり、カープの攻撃、トップバッターは濱田。現在の打率は2割8分2厘。あっとバットの先だ、センターへ飛んだ、ヒット、濱田ヒットを放ちました。さあノーアウトで先制のランナーが出ました。タッチはセーフ、もう一回一塁へ牽制球、タッチセーフ。第9初球送りバント、あるも投球、これから2球目、もう大きく外れました。カウント1ボール1ストライク、ここは送りバント、第4球を濱田スタート、三振、二塁送球はどうだ、タッチアウト、ツーアウト、バッターは菊池。第9ファール、第2球2球目はストライク。第3球を投げた、一つ外したボール、大きく外れました。カウント1ボール2ストライク、打ちました、セカンド左へのゴロ、一塁送球アウト、スリーアウトチェンジ。カープ初回は0点に終わっています。これからカープの攻撃に入ります。バッター丸、投げました、外角低めいっぱいストライク、打ちました、斉藤取った、一塁へ送るアウト、これでワンアウト、ランナー投げません。バッターボックスは平田、投げました、アウト、投球これから2球目、直球ストライク、アウトローへ、タイミング合いません、投げました、アウトサイドボール、カウント1ボール2ストライク、投げました、外角外れてボール、外角外れて2ボール2ストライク、流し打ち、ファール、第6球を投げました、縦のスライダーボール、カウント3ボール2ストライクです。投げました、外角低めいっぱい、見逃し三振、外角低めいっぱいに決まった、投げた、打った、バットが折れた、川端ボールを取る、アウト、スリーアウトチェンジ。カープ結局三者凡退、無得点に終わっています。2回バッターは斉藤、第9初球打ち、センターバックしていった、センターへ上がった。2回の裏が終わりまして1対0、スワローズまずは先制しています。投げた、まっすぐ見送ってストライク、いきなり152キロ、投げた、打ちました、いい当たり、ピッチャー返し、アグルヒットを放ちました。さあノーアウトで同点のランナーが出ました。ボール、アウトコース低め、際どいところ、カットボール決まってストライク。第3球は3球目空振り、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。外、ツーシームは外れてボール、外角、打ちました、二塁アウト、セカンドから一塁送球、これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。バッター長澤、初球バント、ファーストへ上がってしまった、掴みました、これでツーアウト、ランナーは一塁変わりません。投げた、打ちました、初球打ち、斉藤掴んだ、ピッチャーから一塁送球アウト、スリーアウトチェンジ、ランナー一塁に残塁です。3回の表が終わって1対0、スワローズ。ゲームは中盤戦に入ります。バッターボックスは足立、第1打席はスイングアウトの三振に、初球を打ちました、レフトへのフライだ、取りました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは菊池、最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。第2球投げた、打った、三遊間の当たり、ショートから一塁送球アウト、これでツーアウト、ランナーありません。バッター丸、現在の打率は2割7分、初球打った、入れば同点、どうだ、ライトセンター見送った、ホームラン、第16号、同点ホームラン、右中間スタンドに突き刺さった、初球から思い切っていきました、4番の一振りで同点、チームメイトが迎えます。そして次のバッターは平田、投げた、初球に送ってストライク、いきなり151キロ、投げました、決まってストライク、バッター追い込まれました、投げました、外角高めいっぱい、見逃し三振、
4回の表が終わって1対1カープこの回1点返して同点としています。これからカープの攻撃に入ります。バッターボックスは犬塚、現在の打率2割4分3厘。第2球外角高め、カットボール外れてボール、わずかに外れてワンボールワンストライク。打ちました斉藤、ボールを掴んだ、ピッチャーから一塁送球、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターはアクリ、現在の打率は2割6分8厘。第2球投げました、2球目はストライク、ポンポンとストライクを取ってきました。打ちました山田、ダイレクトでボールを掴んでアウト、ツーアウト。バッター原野、最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。低めボール球打った、ボテボテのショートゴロ、アウト。スリーアウトチェンジ。カープ結局この回3人で攻撃が終わっています。5回の表が終わって1対1両チーム同点です。バッターボックスは斉藤、第9初球を打った、足立ダイレクトでボールを掴んでアウト。長澤、下位打線を三者凡退、0点に抑えています。前半が終わりまして1対1現在同点です。打ちました、あっと引っ掛けた、1、2塁間へ、斉藤取ってアウト。これでワンアウト、ランナーはありません。ストライク、いきなり153キロ、投げました、打ちました、ショート右、ショートから一塁送球、アウト。これで2アウト、ランナーありません。続くバッターは足立、今日は三振とレフトフライ。第2球ツーシームはストライク。第3球は打ったに当たりだ、セカンドオーバー、クリーンヒット、センターからセカンドへ、足立ヒットを放ちました。今日初めてのヒットになりました。初球から打ってった、切れていきます、ファール。第2球投げました、カーブ空振り、カーブに全くタイミング合いません。一つ外してボール、カウントワンボールツーストライク。打った山田、取った、一塁送球、アウト。スリーアウトチェンジ。一塁ランナー足立残塁に終わります。試合は終盤7回に入ります。先ほどホームランの丸、現在の投手は2割7分2厘。さあ次の投球投げました、2球目はストライク、追い込んでから投げた、空振り三振、まだ全くタイミングが合いません。バッターは平田、ここまで2三振といいところがありません。ファールボール。さあ次の投球投げた、渾身のストレート空振り、追い込んで第3球を投げた、変化球、空振り三振。斉藤、見事なピッチングです。バッター犬塚、今日はサードゴロとピッチャーゴロ、1球目ストライクから投げた、打った、ピッチャー返し。斉藤、今拾った、アウト。スリーアウトチェンジ。満員の神宮球場、これからカープの攻撃に入ります。バッターボックスはアグリ、投げた、初球空振り、タイミング合いません。投げた、ストライク、膝元厳しいところ、投げました、打った、あっと引っ掛けた、ファール。次が4球目投げました、打ちました、見ました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは原野、打ちました、初球打ち、ファールボール。第2球インコース低め、直球は外れてボール、バッターよく見ました、カウントはワンボールワンストライクです。追い込んでから第4球を投げました、ボール、カウントツーボールツーストライクです。投げました、打ちました、ピッチャーは正面、山田ボールを取る、一塁へ送る、原野ヒットを放ちました、初安打。代打は岸本、第9投げました、ファール。第2球投げました、決まった、ストライク。第3球を投げた、ボール、アウトローへ、わずかに外れてワンボールツーストライク。打ちました、一二塁間への当たり、二塁アウト、ショートから一塁送球、アウト、ゲッツー、スリーアウトチェンジ。8回の表が終わってカープ勝ち越しのチャンスを逃しました。クリス、降板、中田、今日3番手としてマウンドに上がります。スワローズ、この回の攻撃はラストバッターから始まります。バッター斉藤、初球打ってきた、伸びる、さらに伸びる、センターの切った、ホームラン、第30号ソロホームラン、白球は無情にもバックスクリーンへ、見事に初球を捉えました、ファン待望のアーチ、斉藤自らのバットで勝ち越し。
さあいよいよ9回に入ります。バッターボックスは濱田。このバッターだけは塁に出したくないところ。初球空振りから投げた、直球決まってストライク。早くも追い込んでいます。アウトコース、ボール、カウントワンボールツーストライク。投げた、低めボール球打った、セカンド左への打球アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。先ほどヒットを放っている足立、投げた、カーバーストライク。第2球投げた、見送ってストライク。早くも追い込まれています。投げた、インロー、空振り三振。斉藤、見事なピッチングです。そして続くバッター菊池、現在の打率は2割8分7厘。投げました、これも空振り。さあいよいよあと1球。投げました、打った、流し打ち、内野ゴロ、斉藤取ってアウト、ゲームセット。斉藤、見事な完投勝利です。スワローズ1点差で逃げ切りました。さて本日のヒーローたちのインタビューが間もなく行われます。本当に対戦コーチ永田でございます。